サンドパンの無課金評価、ジャスパルと申します。スプリングフェス2026で新登場となったサンドパンの強さを紐解いていって、無課金視点で評価考察していきたいと思います。よもやよもやのかぼちゃ入りの食材セレクトを備えたスキル得意ポケモンということで、スキルレベルさえ上げれば食材の能力は海流バンギラス超えのポテンシャルもあるというとんでもないパワーを秘めたポケモンとなっています。さすがにバケモンとさせてください。そんなサンドパンをより深掘りして評価考察していきましょう。強みの裏に弱点もちらほら見えてきたので、厳選育成するかの参考にしてみてください。それでは参ります。ということで、今回の動画のお品書き、こんな感じになっております。最初にサンドパンのステータスを超ざっくり確認して、その後各能力がどれくらい強いのか、例えば食材はこのポケモンくらい、スキルはこのポケモンくらいみたいなことを超ざっくり理解して、どんなサブスキルと相性がいいのか、こちらを深掘りしていって、最終的にそれらをまとめて環境とも照らし合わせてサンドパンの評価を出した後、最後に無課金初期勢パルの超個人的な評価をお話しして締めていきたいなと思います。ってことで、まずは超ざっくりサンドパンのステータスを確認していきます。サンドパン、地面タイプのスキルが得意なポケモンで、メインスキルは食材セレクト S。イワパレスやアブリボンが持っているのと同じ食材3種類からランダムで1つ選ぶやつですね。最大レベル7だとスキル一発食材18個。集める食材はサンドパン自身が集める食材と同じかぼちゃ、コーン、ポテトとなっております。これまでの食材セレクトと同じ仕様であれば、食材の確率はすべて均等。かぼちゃもコーンもポテトも3分の1ずつなはず。とはいえ3分の1でもまあまあブレるというのは、毎週の料理ガチャなんかでそれなりに多くの方が経験されてたりとかしますでしょうかね。特徴は何といっても、かぼちゃが入っていることにより、スキル1回のエナジー期待値がイワパレスやアブリボンのそれよりはるかに高く、スキルレベル7の時のシンプルな期待値がアブリボン2172エナジー、イワパレス2442エナジー、サンドパン3084エナジーになっているかと思うので、アブリボンの 1.4 倍以上、イワパレスの 1.25 倍以上あるという食材セレクト界の王とも呼べるような性能をしています。が、その分しっかりスキル発動率が抑えられており、スキルの期待値はイワパレスの 80% ちょっとくらいになっているみたいです。まあトータルするとイワパレスとトントンくらいかちょっと強いくらいになっているみたいです。なお食材確率は 10.8%、 スキル発動率は 4.3% なんだとか。どれくらい強いのかについては後ほど詳しく解説します。第一食材がポテト2つよりもエナジーの高いかぼちゃゆえか、食材確率が劇的に低く、その分木の実確率の高いポケモンとなっているので、木の実の数 S との相性もなかなかに良さそうです。お手伝いスピードは2800秒、ラグラージと同じ。最大所持数は22個。3度からレベル17で進化できるフレンドポイント12の1進化ポケモンです。と、これがざっくりサンドパンのステータスとなります。より詳しい解説はこちらの動画をご覧ください。さあ、それではここからはサンドパンの各能力についてどれくらい強いのか超ざっくり理解していきたいと思います。木の実、食材、所持数、最後にスキルの順番で紐解いていきましょう。ってことでまずは木の実の能力。サンドパンの木の実の能力は超ざっくりパーモットやエーフィーと同じくらいです。このグラフも設定次第となるので、今後のお話や画像も含めて参考程度にご覧ください。スキルや食材のポケモンとしてはぶっちぎりトップの樹海院とか最上位層の海流トゲネマルゲンガーあたりと比べると一段階劣るかなと思うので、積極的に木の実 S が欲しい感じでもないのかなとは思います。ですがそれなりには木の実も得意なので、あったらトープ EX で輝くかもみたいな感じですかね。基本的にはサンドパンの役割が食材集めになるだろうと思うので、木の実 S との相性はいいけど役割としては微妙かもなくらいの温度感で見ておこうと思ってます。そんな木の実の能力、超ざっくりパーモット A フィーくらいです。結構高いです。続いて食材の能力。一旦ここではスキルを除いた食材の能力を見てみます。食材の能力は超ざっくりボーマンダ、マニューラ、バシャーモと同じくらいですね。彼らは木の実のポケモンとしてはトップクラスに食材の能力の高いポケモンたちなので、サンドパン通常の食材の能力も結構高いと言えそうです。
多く採用されていそうなポケモンだとメガニウムとかパーモットとかよりも高めなので、そのあたりでなんとなく伝わるでしょうか。さすがかぼちゃのエナジーは伊達じゃないですね。で、今表示しているグラフ的なやつはスキル込みの食材の能力しか表示できないんですけれども、AAA レベル60サンドパンの食材のみの能力はだいたい5000エナジー程度となっていて、5000エナジーこのあたりになってます。これも参考までにどうぞ。なお、食材セレクトのイワパレスは6300エナジーくらいあるみたいなので、メタモン、ダークライ、クレセリアと近いくらいの食材の能力を持っています。メタモンもね、AAA、オールオイルとかだとこんなにエナジー高くないんですよね。サンドパン、そのレベルではないので、食材確率アップも相性はいいんだけど、狙うほどではないのかなっていう感じかと思います。食材構成が好みのものの時にあったら嬉しいくらいの立ち位置かなと思います。ってことで、食材の能力は超ざっくりボーマンダとかバシャーモくらい、スキルのポケモンとしてはかなり高い部類と言えるでしょう。続いて最大所持数。お手伝いスピード無補正だとレベル 30AA ヒーラー込みで睡眠時に8時間以上は持つみたいですね。真ん中レベル 60AAA だと7時間ちょっと。一番右木の実 S があっても 3,4 時間ってことで、それなりにしっかりした所持数は持ってくれているものと思います。日中のタップ頻度がそこまで高くなくてもそうそうこぼさない気はしますね。で、スキル発動率もめっちゃ高いというわけでもないので、タップ頻度が低くても損しにくいっていうのは長所なのかなと思います。ってことで、それなりに十分な所持数を備えているので、睡眠適性もそこそこあると言えるでしょう。睡眠での育成にもそれなりに向きそうで、それこそちょっとお休みリボンをつけてあげると、その分も上手に活かしてくれそうです。逆に、お手スピ、お手ボ、モリモリでもない限りは、最大所持数アップのサブスキルの優先度は低そうだなと思いました。ってことで、最大所持数22個、それなりにしっかりあります。そんなわけで、木の実強め、食材強め、所持数十分ってことで、背中のトゲほどは尖った箇所はないんですが、全体的に高水準なステータスをしているように思います。普通に強くないですか？あとは肝心なスキルの能力、こちらざっくり見ていきましょう。ドンってことで、レベル30のサンドパンとイワパレス、スキルレベル7でスキル確率アップ M を持っていて、その他の設定はこれまで同様です。ステータス解説動画の時はレベル60時点で比較していたんですが、現実的にサンドパンのレベルを30にしてみました。ってことで見ていくんですが、サンドパンで一番強いのは間違いなくスキルです。そりゃそうなんですけど、スキル部分の食材エナジーの合計値、サンドパンは 14,043、イワパレスは 13,963 ってことで、サンドパン、スキルの部分ではほぼイワパレスと同じで、わずかに勝っているという感じになっています。ってことで、サンドパンで最も高めたい能力はスキルの能力です。スキルのポケモンなのでね、樹海院みたいな例外を除けば大体そうなるとは思うんですけど、サンドパンで最も強い部分はやはりスキルにあると考えます。イワパレスより通常の食材お手伝いでは負けている代わりに、スキルはわずかでも強いので、伸ばすべき長所は基本的にスキル確率でいいんじゃないかなと思います。で、このサンドパンの食材セレクト、エナジーのおよそ半分を占めるのはカボチャです。こちらもね、当然といえば当然なんですよね。ポテトが124エナジーで、コーンが140エナジーなので、合計264エナジー。一方、カボチャ1個で250エナジーなので、カボチャがほぼ半分を占めているということで、サンドパンの食材セレクトの中心は、もはやカボチャと言ってもいいかと思います。ってことで、めっちゃざっくりまとめると、サンドパンは、カボチャを集めるためにゲットしたいポケモンで、スキルの能力を伸ばしたいってことになるかと思います。すんごい当たり前のことを言いましたね。ほとんどの方がね、ステータス見た時点でそんな感じに思ったんじゃないかと思うんですが、その通りです。サンドパンの役割は、カボチャを中心にコーンとポテトを集める、そんなポケモンかなと思います。で、食材集めの能力に関しては、なんとスキルの部分だけでレベル 60ABB 食 M ミカルゲに匹敵するほどで、自身の食材まで含めたとき、レベル 60AAA 食 M 海流を上回るほどとなっています。レベル30の時点でこれですね。
まあ厳密には海竜の元気チャージを生かしてうんぬんかんぬんとかいろいろあるんですけど、とにかくここがすごいんですよね。スキルレベルさえ上げられればレベル60海竜に匹敵するようなエナジーの食材集めをお任せできるということで、まあもちろんね、AAA の食材ポケモンと実質的に ABC の食材ポケモンみたいなサンドパンやユアパレスの役割って違うこととは思うんですが、言うても海竜、食材ポケモンの最高峰ですからね、そこと張り合えてる時点で割と意味のわからない強さと言えそうです。と、まあ、サンドパンの強さはね、なんとなく伝わったかなと思うんですけど、一応ね、この画像についても睡眠時間9時間の想定となっているので、所持数に阻まれなければ、海竜はもっと食材を集めることができます。そこも設定や日中のタップ頻度次第ということで、重ね重ねではあるんですが、参考としてご覧ください。海竜ならお手伝いサポートとかとも相性いいですしね。と、そんな感じで、ひとまずサンドパンの能力そのものとしては、一番強いのはスキルで、そのスキルの約半分はカボチャということで、厳選するのであれば、そもそもカボチャを集めたい方で、スキルが強いサンドパンを探すといいっていう感じになるかと思います。ってことで、この章の最後に集められる食材の数をなんとなく見て次に進みたいなと思います。まず、カボチャ。レベル30、AA、スキル確率アップ M、スキルレベル7のサンドパンは、カボチャを34個ほど集められるみたいです。なお、AB だと26個くらい。で、お隣の中玉パンプジン、レベル30、AA、食 M が1日33個ほどなので、AA サンドパンは、レベル30パンプジンを内蔵しつつ、ポテト23個とコーン23個を集めるバケモンということが言えそうです。で、AB サンドパンはカボチャ26個ほどになるんですが、これは食 M 春クジラの C カボチャとほぼ同じ個数となっています。これを低レベルでやってのけるというのがやはりサンドパンの強みですね。カボチャのレシピ21食作ろうと思うとサンドパンだけでは足りないかなと思うので、サンドパンを中心にカボチャを集めつつ、最終的には AAA のパンプジンだったり ABB のミカルゲなど、よりカボチャに特化したポケモンの厳選や育成を進めるっていう感じが理想的な気はしますね。でも単体でも相当強力な気がしますし、21食作るのにこだわらなければ、まあ週の前半だけカボチャのレシピを作って、残りのカボチャは翌週にストックしておくっていう運用も一応単体で完結しそうなので、かなり強力そうですね。お次、一応コーンも見ておきたいなと思います。こちらは AB サンドパンです。キテルグマ、海竜、キワワはレベル 30AA で、アブリボンはレベル60なんですが、AB サンドパンであれば、アブリボンの C コーンくらいの数は集められるみたいです。まあ、カボチャとエナジーが違いすぎるので、サンドパンをコーンのメインに据えるには、いささか物足りなそうではあるんですが、これにカボチャ、アルクジラの C カボチャがついているみたいな感じなので、まあ、やはり十分強いだろうなとは思います。ってことで、サンドパン、ざっくりこんな能力でした。いかがでしたでしょうか？それではね、ここまでをまとめて、環境の考察も含めて、サンドパンをおすすめできそうな人や無課金的な評価考えていきたいと思います。サンドパン、木の実も強め、食材も強め、最大所持数もいい感じ。でもやっぱりメインはスキルだと思うので、スキルの能力が上がっている性格サブスキルがおすすめです。そんなスキルの中心はカボチャなので、カボチャが必要な方にこそおすすめのポケモンでもあり、スキルレベルさえ上げられれば低レベルでも強い、カボチャ、コーン、ポテトの ABC 食材ポケモンのような、そんなポケモンかなと思います。メインスキルのレベルを上げたいという部分で、無課金よりはプレパス課金くらいの方の方が育成しやすいのかなと思うんですが、無課金でも検討に値するくらいの能力はバッチリ備えているかと思います。所持数もそれなりなので、日中そこまでタップできない方にもおすすめできて、チームの中心で育成しつつ、一緒に睡眠するのも無理なくこなせそうです。食材パターンをこだわる必要がそこまではないので、比較的厳選しやすいっていうのも大きな魅力かなと思います。あとは、食材セレクトの使用感が肌に合うかどうか。これが大きなポイントになりそうです。3分の1ずつランダムとはいえ、短期間ではまあそこそこ偏りますし、スキルの上振れ下振れもあります。食材 AA や AAA のポケモンが好きな方や堅実な運用が好きな方にとっては結構ストレスの溜まるポケモンになっちゃうかもしれません。
その他、スキルが得意なポケモンとしては、キャンペーンなどで強化されるタイミングが非常に多いというのも一応有利な点かなと思います。まあ即座にエナジーになるスキルではないので扱いは難しいんですけどね。なんと今年のキャンペーンでスキルに強化が入っていないものってスプリングフェスがほぼ初めてだったりするんですよね。とはいえ料理キャンペーンが主戦場でもあるので、そういう部分でも頼れるところはあるかなと思います。なお、低レベルでも強いという特徴から、始めてから日の浅い方でもお手軽にね、レベル60の食材ポケモン相当のポケモンが扱えるということで、大パーツ的な強さはあるんじゃないかと思うんですが、かぼちゃのレシピが軒並みでかいので、日常使いをするにはがっつり鍋拡張できるポケモンがいないとダメだったりとか、かなり制約あるものと思います。ガチめに初心者の無課金リサーチャーだと鍋の分も含めてメインスキルの種がきつそうですし、何よりキノコが重いんですよね。バケッチャシチューもゴロッとサラダも法外な量のキノコを要求されるので、そのあたりでだいぶ持て余すんじゃないかなという気はしています。なんだかんだ活躍するのは結構後になるかもしれないってことで、すぐにメインスキルレベルを上げるのかどうかはよくご検討ください。そんな感じですかね。スキルレベルさえ上げられればかぼちゃの即戦力になれるサンドパン。かぼちゃのポケモンとしてはやはりバケッチャやミカルゲがライバル的なポジションになるかと思うんですが、ミカルゲのラピスウトウトではミニ竜を、バケッチャのゴールドウトウトではアゴジムシを、バケッチャミカルゲのアンバーウトウトでは達兵衛石住まいなんかを狙いたかったりするかと思うので、ぐっすりで探せるかぼちゃ担当というところも結構な評価ができると思っていますので、トープとアンバーではナックラーと一緒に狙いつつ、状況に応じてウトウトの厳選を調整していくっていうのがいいんじゃないかなと思います。ってことで、無課金的にはメインスキルの種の問題が大きくのしかかるものの、厳選が比較的楽で、雨的な育成リソースも一旦そこそこでよくて、能力は海流に匹敵しかねない、ぐっすりで出現するかぼちゃ担当ってことで、評価、さすがにバケモンで行かせていただきます。この後はもうマジで価値観。すべての食材ポケモンの AAA を揃えたいみたいな方は、3度をゲットする分のリソースもバケッチャに回すべきなんじゃないかなと思いますし、毎月のスリープポイント交換所で、無課金だとね、3600ポイントでメインスキルの種を1つ交換するのか、ポケサブレ24枚を交換するのか、もうめちゃくちゃ大きい分岐になるので、ぜひね、自分が好きな方を選んで評価してみてください。そういう点では人によってかなり評価の分かれるポケモンだと思うんですけど、イワパレスの評価はコメントとか見てる感じ、世間的にもかなり良さそうに感じるので、強いんじゃないかなという気はしています。ステータス解説動画のコメント欄にも食材セレクトニキネキたちの使用感コメントたくさんあるので、ぜひ参考にしてみてください。というのがひとまずの無課金目線のサンドパン評価でした。で、ここから無課金初期勢パルの超個人的な評価を抜き出していきたいと思います。サンドパン、鍋とキノコとお手サポ次第、これでいきたいと思います。鍋拡張と味わいキノコとお手伝いサポート、お手伝いブースト系のポケモンの有無が争点というかポイントになるような気はしてるんですよね。まず大前提、さすがにめっちゃ強いと思ってます。確かに無課金メインスキルの種はかなり貴重ですし、できたら AAA パンプジンとか ABB ミカルゲとか狙いたいんですけど、 AAA なんてそう簡単に出てくれませんし、9分の1の確率です。で、ミカルゲはそう簡単にゲットできないということで、それに比べたらスキル確率アップ M3 度くらいであれば厳選面かなり現実的だと思うので、とりあえずフレンドレベル10になるまでの8匹狙ってみるとか考えてもいいのかなと思います。なんならね、スキルレベルアップ M もうあったら嬉しいので、フレンドレベル10以降も狙ってもいいんじゃないかなぐらいの感じで、かぼちゃに困っている方は一旦それくらいで見てもいいんじゃないかなと思ってます。ぐっすりなのも本当に偉くて、アブリーの時もスヤスヤが偉すぎるっていう話をしたんですけど、ウトウトじゃないのがね、本当に助かります。
まあそういうね、ベースの部分の評価はまずとても高いポケモンです。で、結局メインスキルの種次第っていう前提もありつつ、最初にお手サポの話からしていくんですが、今私のサブアカでは AA 控えめパンプジンとスイ君、ラティアスとかでカボチャを集めてるんですけど、ギリなんとかなってる感覚なんですよね。かなりギリなんですけど、なので、サンドパンが入ってくれることで、コーンとポテトも集まっていくので、その分さらにカボチャのポケモンを入れる余裕が出る。そんな感じになるんじゃないかと思うんですけど、お手サポ系のスキルのスイ君とかラティアスと、スキルポケモンのサンドパンの相性ってあんまり良くないので、これまで、お手サポ系のスキルで食材を集めていた人間からすると、サンドパンはメインというよりはサブ味がありそうなんですよね。そこにサブのポケモンにメインスキルの種をどっこり入れるのってやっぱね、なかなか勇気がいります。で、サンドパン採用できたとして結局バケッチャミカルゲ探したくはなると思うんですよね。まあこれはお手サポ系のポケモンいなくてもそうだと思うんですけど、なのでまずお手サポ系のポケモンをよく編成しているよっていう方はちょっと考えたいポイントなのかなと。で、次に鍋拡張とキノコ。これはカボチャレシピの良さみたいな話になるんですけど、カボチャレシピの良さってカボチャさえ大量に備蓄しておけば食材バッグ内をかなり圧縮できて強力だし、現状鍋拡張の重ねがけなしで作れるっていうのも強みだと思うんですよね。で、今回ゴロッとサラダが追加されて、それもね、まあ大体この特徴に当てはまるわけなんですが、やっぱキノコ重すぎませんキノコがちょっと備蓄に向いていない食材な中で27個を要求されるの、激痛ではと思って。ヌオーとスイ君を一緒に編成できて、マルノームがもう少しでレベル60キノコを解放してくれる私でも、いや、きついんじゃないっていう感じがあって、だいぶ、キノコ次第なんじゃないかなと思うんですよね。現状はですけどね。もしね、新カレーでキノコが使われるようであれば、手のひらくるっくるしましょう。まあそういう、キノコが特にきつくないっていう、キノコのポケモンいないと評価上がらないよねっていう話と、鍋拡張の重ねがけが不要であるという点についても、まあ、逆にグラタン、カレーのグラタンはポテトのマスカーニャ、ボーマンダ、ミルクのマスカーニャ、ブースター、グレイシア、ストリンダー、オイルのレントラージバコイルが編成できたりとか、ワッフルはオイルのレントラージバコイル、蜜のマイナンとか、割と相性のいい料理パワーアップのポケモンはいるっちゃいるので、そういうポケモンが結構いるぜっていう感じであれば、カボチャなしでもうそれなりには回していけるんじゃないかなと思うんですよね。で、私、お手サポ系のスキル使いもいて、キノコがきつくて、鍋のポケモンもめっちゃいるっていう。そして、もちろんメインスキルの種はそこそこ大変という状況で、やっぱラティアス、ラティオスもせっかくならね、育てたいじゃないですか。みたいなところで、評価むずくないとは思ってます。でも、ここまで要素揃ってても、それでもカボチャのポケモンに困っているので、3度の厳選はしようかなと思ってるんですよね。それくらい魅力のあるポケモンだと思ってます。まあでも、私個人としては、そういう部分で、評価を落としてるっていうわけじゃないんですけど、他のポケモンでもなんとかなる度、みたいなやつが変動する雰囲気は感じているので、ぜひね、無課金評価でお話しした部分と、超個人的な気になるポイントの部分とを合算してもらって、で、最終的にメインスキルの種用意できるのかどうか、そこで考えてもらえたらいいんじゃないかなと思います。そんな感じで、鍋とキノコとお手サポと、そのあたりもぜひちょっと気にしてみてください。そんなサンドパンの無課金評価でした。ぜひね、皆さんのサンドパンの評価も実装から少し経ちましたし、この動画見てみてどう思ったのかとかもコメントでお教えいただけますと幸いです。お待ちしております。ということで、ここまでご視聴いただきまして誠にありがとうございました。お相手パルでした。よろしければ動画にグッドやハイプで応援いただけますと動画制作の励みとなります。本当にいつもたくさんの応援ありがとうございます。それではね、スプリングフェス2026も始まったばかりです。皆さんに素敵な出会いがあることを願いつつ、かぼちゃの今後にも期待していきましょう。今日も元気にいってらっしゃい。またね、バイバーイ。